愛媛県の思うまいスーパーが今までよりさらにさらにエキサイトしていました。いくらですか？298円。カゴの中はこれ。さらに、はい、あのこれの炭で、炭で鍋に使ったりとか。いいですね。あの一回の幅多くても失速するやつが持ってた。まあそれが長く見るためには利益取れます。絶対にそれは衰退にしかない。それがリスクってことでいいから、そういう利益だけは絶対衰退しかない。まあまあ前にいくら来た時から、なんか新しくなったこととかってあります？新しくなったことは、魚屋さんが変わった、はい、あ、変わられたんですか？変わったよ。寿司がめっちゃうまい魚屋さん。どんな人なんですか？もう分からんけど、謎っぽい人。あ、そういう人なんですか？消極的なんか攻撃的なんかよく分からんけど。ありがとうございます。ありがとうございます。いいの？ありがとうございました。とてもいいの？あ、いい？いい？いい？あ、ありがとう。みんな持てるだけ持った。もういい。いや、見ようてもな。ありがとうございます。
エキサイトスーパーって、うん、なんでエキサイトって言うんですか。なんか刺激、刺激よね。刺激、うん、刺激、刺激を上げたいよね。まだめっちゃ新鮮じゃないですか。売り持って潰れるパターン最高やなって。いや絶対最高や。本当にすごい、あの何言うかな、達成感がすっごいあると思う。いや、あの潰しちゃダメです。続けてほしいんででも続けれるっていうことはまだ限界じゃないんで、続けれるんやから。はい、限界いってない。無料のとこ行って広げとってや。シンプル配り。これでも配った段ボールですか。そうや。1時間ちょっとぐらい。そうやね、あの配るもんも量がもう全然今までと違うけん、こんな風に配るって言っても、はい、全然出る量がもう圧倒的に変わりだしてる。もうその放送前と放送後でその出る量っていうか10倍違うね。わけん、わけん、本当少々で刺激をもう感じれんわね。悟ったわけでもないよね。ちょっと刺激も消えてしまった。消えたんですか。消えたね。なんか何ですか。98円だってた。どれがですか。何ですか。ハム。ハム。冷凍ですけど。が。おいくら。1100円が198円。何本なる。
は早くないですか。はい。いやいや、だってもうまだ 1時ですよ。いいやいいや。なんでだ。ハマチも値引いてある。ね、もともともだって2キュッパですよね。安いと思いました。ハマチ。すごい。あんまりのその店でこの AD の、はい、ないんですよ。へえ。そうそう、この大きいのはないですね。へえ。え、どうでしたお味は。もうプリプリでめちゃくちゃ美味しい。いいいいんすか。もう全然。その社長からなんか割り引いた方がいいとか言われてるわけじゃなくて。あ、全然全然。もう自分勝手にする、もう自分の都合でするみたいな。どういう都合ですか。おお、この都合、おお、そうやな、早く帰ろうかなみたいな。帰って何するんですか。帰ったら、天気が良かったら、バラの手入れでもしてるか。バラ、あの、花のバラ。へえ。では、お疲れ様でした。福井さんってどんな人なんですか。色分からんね。色分からん。早いですよね、割引くの。うん、早いね。早い。著しく早い。うん。で、帰るんも早い。割引払うんも早いけど。帰るの早いのは別に自由なんですか。うん、全然全然。やばい、2時だ。あ、こんなに安くていいんですか。もう自分一人だからええんじゃないかな、食べていけたら。腹が。おお。
今日は帰って何するんですか？帰って風がなか吹いてなかったらバラに石灰溶合剤撒きます。ではでは。お疲れ様でした。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。そうですか、調子は。あ、だいぶ落ち着いてきたんで。あ、本当ですか。いい感じに。ありがとうございます。すみません。またもうすごいですね、まあ、いろんな商品出て。あ、そうですか、ありがとうございます。またいろいろちょっと作り込んでいきます。なんでここにこう出店する運びになったんですか？はい、本音を言えば一緒に仕事をしたかったという狙いはありました。はい、社長とですか？そうですね、まあ、面識はなかったですけれど、やはりここのスーパーにも何度も買い物には来させていただきまして、で自分たちが入った方がよりいい結果を出せるんじゃないかななんていうのをちょっと。これ何ですか？あ、これあのきんぴらなんです。きんぴら、はい、うわ、きんぴらがこれで 100g 入れて158円で出してます。衝撃や、さすがですね。いや、マジであのなんていうんですかね、固定概念とかぶっ壊れて勉強になりますね。いや、ほんとそれすんね。高級パーマみたいです。はい、おいくらですか？500円。今年の目標は？今年の目標は攻めですね。攻め？今何出したんですか？今はあのスペアリブのお弁当を。スペアリブ、はい、うえ、このお店で人気のスペアリブを。あー、なるほど。中で焼いてます。なるほど。
回もし、出すとしたら、698円とか700円前後で提供します。おいくらなんですか、それが。それが今日は、まあ、ずっとですけれど298円です。聞いてくれ。さんも巻き込んで刺激的にしたいですよね。失礼します。うわー、すげえボリューム。高い車買うあの感覚なんですかね。多分使うことがないんで、通勤手段だけでもよくしようとかっていうあの感じなんですかね。